今日の人相学のテーマは下まぶた。中央が膨らんでいる下まぶた、外側が膨らんでいる下まぶた、外側が下がっている下まぶたについて、有名人を例に挙げて学習しましょう。この中央が膨らんだ下まぶた、誰だ？堺雅人さん、マッチ度星5つ。中央が膨らんだ下まぶたの人は、身近な人に信頼されます。この層は特に家庭や身内の中でプラス作用を発揮します。仕草には余裕があり、その場にいるだけで雰囲気を明るくしてくれます。この人が旅行などに出かけてしまうと、家の中は火が消えたように薄暗くて寒々とします。